上流。先ほど鶴野さんから連絡がありました。三代目西谷誉は死亡、鬼人会の拠点も焼けたと。鶴野は初めから西谷を殺す気でいた。ええ、近江連合の解散を前に西谷の排除は避けられません。その最も確実な方法は彼を殺すことです。それを望まないのはあなただけでした。そうだったんだろうな。近江連合と東城会を同時に解散させるとなれば血が流れずには済みません。西谷の死はきっとそれを最小限に抑えたはずです。より大きな犠牲を出さないためには誰かに泣いてもらわなきゃならない。天下国家を語る連中はいつもそう言ってことを進めるかもしれませんね。鬼人会は殺し屋の元締めのような組です。西谷の手もだいぶ血で汚れていました。彼の犠牲が役立つなら私もそのように進めます。渡瀬や大吾も同じだと思うか。少なくとも理解はするでしょう。彼らは組織で万単位を束ねる立場。おそらく日常的に残酷な損得感情を強いられてきた。例えば今回の件を知って鶴野にペナルティを与えるか。答えはノーです。仕事が一段落したんで報告に寄っただけなんだ。鶴野に聞いていたんならそれでいい。とにかく近江の解散を前にその最大の障壁はなくなりました。あとは渡瀬の出所を待って極道の解散を見届けるのみです。あなたも一旦蒼天堀を引き払ってはどうでしょう。また渡瀬が出所する前日にでも戻ってくればいい。寺にこもってろってことか。今すぐにとは言いません。やるべきことが済んだらで結構です。今夜はお疲れでしょう。赤目さんのところでゆっくり休んでください。見とんねん。
いらっしゃいませ。ありがとうございます。いらっしゃいませ。ありがとうございました。いらっしゃいませ。どうするかな。いらっしゃいませ。どうするかな。似合うか。イケてるか。どうかな。完了だ。どうするかな。似合うか。どうかな。コーディネート完了だ。いらっしゃいませ。ありがとうございます。
ああ、いらっしゃいませ。どうするかな。コーディネート完了だ。どうするかな。どうかな。こんな感じか。コーディネート完了だ。いらっしゃいませ。ああ、ベッドをお願いします。では始めましょう。ブラックジャック、お強いですね。悪いな。どうされますか。ベッドをお願いします。お手柔らかに。ブラックジャック
お強いですね。悪いな。どうされますか。ベッドをお願いします。では始めましょう。ブラックジャック、よし。どうされますか。ベッドをお願いします。お手柔らかに。ブラックジャック、よし。どうされますか。ベッドをお願いします。では始めましょう。ブラックジャック、よし。どうされますか。いらっしゃいませ。いや、ありがとうございます。いらっしゃいませ。ああ、フルハウス。いらっしゃいませ。ありがとうございました。
いらっしゃいませ。ありがとうございます。行くぜ。始めるぞ。始めるぞ。始めようか。これだろ。これだ。これだろ。ドシッピン。よし。行くぜ。始めるぞ。始めるぞ。始めようか。これだ。これだな。さあ、どうすんの。よし。六方。勝負だ。よし。手加減しないぜ。やるか。よし、勝負はこれからじゃ。いらっしゃいませ。
いらっしゃいませ。ありがとうございます。いらっしゃいませ。ありがとうござい、いらっしゃいませ。ありがとうございます。どれにするん？上流。いらっしゃいませ、うん、ああ、いらっしゃいませ。すっごく会いたかった。上流さん、また来てくれてすっごく嬉しい。会えなくてとっても寂しかった。今回も楽しませてくれよ。もちろん。上流さんとお話しすると絶対盛り上がるから大丈夫。お、次は何にされますか？はい、すいません、こっちお願いします。上流さん、乾杯。上流さん、私とデートするとしたらどこに連れてってくれますか？
人気のない穴場スポットだな。あー、いいですね。私人混み苦手なんで、空いてる方が嬉しいです。異性にされたらキュンとくることですか？じゃあ上流さんは私に何してくれますか？サプライズプレゼントだな。あ、それはちょっと嬉しいかも。いや、結構嬉しいです。かなりかなり。があるんです。それに受かれば少し夢に近づけるんですが、日にちが近づくとどうしてもやっぱり不安で。上流さん、私のこと励ましてくれませんか？いつも通りで行けば大丈夫だ。そうですよね。今までで得た経験をぶつけてみようと思います。ねえ上流さん、この後予定空いてますか？アフターどうですか？ご一緒しよう。やった、ありがとうございます。楽しみ。じゃあまた後でね。お待たせしました。それじゃあ行きましょう。私行きたい場所があるんですよ。行きたい場所？どこに行くんだ？秘密です。でも大丈夫、いいところですから。ついてきてください。ブティック、ここがいいところか？いえ、ここには準備しに来ただけですから違います。いいところはまだ秘密です。結局いいところってのはどこなんだ？それに何やら買ったようだが。じゃあヒントだけ教えてあげますね。今買ったのは私と上流さんの分の三月ですよ。誰もいないよ。ありがとう。（笑）もうそんなに興奮しないで、朝までずっと一緒なんですから。いらっしゃいませ。うん、
ああ、指名してくれてありがとう。私のこと気に入ってくれたん？お客様の上流さんに言うことじゃないんですけど、最近何かと忙しくって、自分が二人いればなって。俺もたまにそう思う。ね、そう思いますよね。なんかそういうロボットとか開発されたらいいのにな。次どうします？お願いします。乾杯。仕事忙しすぎるとプライベート犠牲になったりして困りますよね。付き合ってる相手と会えへんくなったりとか。支えになってやりたいと思う。そんな風に言われたら、私やったらイチコロですよ。ここのところ忙しくって無性に遊びたいんですよ。上流さん、一緒に遊んでくれませんか？麻雀しようぜ。麻雀めっちゃやりたいです。上流さんさえよかったら今から行きません？お仕事も趣味もいろいろやりたいんですけど、時間もお金もめっちゃかかるんですよね。なんか諦めんとあかんのかな。諦めるな、貪欲に行け。そうですよね。上流さんの言葉で覚悟ができました。好きなこともやりながら渡米資金も食べてやります。私ならきっとできる。できる。この後お時間ありますか？もしよかったら一緒に出かけません？時間ならあるぜ。ありがとうございます。じゃあお店の前で待ち合わせしましょう。ほな、また後でね。お待たせしました。この時間来るん、ずっと楽しみにしてたんですよ。そいつは嬉しいな。それじゃあ行くか。上流さん、お腹空いてません？きっとご飯まだですよね。そうだな。どこか入るか？それもいいですけど、せっかくやし手料理食べてくれませんか？そいつは楽しみだな。ほんまに？決まりですね。それじゃあ、あそこで材料買っていってもいい？今オムライス作ってるから。
邪魔したらあかんやん。そんなんしたら料理作られへんやろ。もうちょっとでできるから待っててな。はい、できた。どう？潮流さんのお口に合うかな。じゃあ、はい、潮流さん、あどう、おいしい？上流さん、今日もう遅いし、このまんまうちに泊まっていかへん？いらっしゃいませ。ああ。指名してくれてありがとう。あ、潮流さん。なんでだろう。私、潮流さんに会えたっていうだけでなんだか笑っちゃうの。俺もだ。すごい。私たち同じこと考えてたんだ。ってことは相性ぴったりじゃない？何頼みます？こっちお願いします。乾杯。若い頃はがむしゃらに夢を追ってるような人好きだったけど、今では自立した人の方が好きかな。金は大事だからな。そうそう、お金がある人ってそれまでうーんとお仕事頑張ったってことでしょ。それにいろんな苦労を乗り越えてきたってことだから。私ね、最近芸術とかに結構興味出てきて、昔はそんなことなかったのに、なんでかな。心の余裕がなかったんだろう。確かに若い頃はなんだかんだずっと遊んでばっかだったけど、今は心に余裕ができてきたから芸術を理解しようとしてるのかも。ねえ、潮流さん、私ね、そろそろ潮流さんから聞きたい言葉があるよ。お前は俺の心の支えだ。そう言ってくれて嬉しい。潮流さんがどんな辛い立場にいても私だけはずっと味方だよ。潮流さん、この後空いてる？よかったらアフターどう？はあ、いいぜ。嬉しい。お店の前で待ち合わせね。じゃあまた後で会おうね。ごめんなさい、急
いで切り上げてきたんだけど、待たせちゃった？いや、時間ぴったりだ。あ、そう。それじゃあ行きましょ。素敵なお店。いつもこういうお店で口説いてるの？いや、そんなことはしていない。本当かな？それなら嬉しいんだけど。あー、楽しかった。でもはしゃぎすぎてちょっと疲れちゃったかも。どっかで休んでいた？そうだな。だったらいいところ知ってるよ。ついてきて。ねえ、いつまでそこに立ってんの？お風呂気持ちいいよ。蒸留さん、一緒に温まってもいいんだよ。恥ずかしがらなくていいんだよ。ねえ、もっとこっちおいでよ。楽しいよ。いらっしゃいませ。ありがとうございました。
覚悟はいいか。相手が悪かった。
番だ。相手が悪かった。Yeah!
大したことない。大したことない。
Oh!
上流。上流。おう、おおきにな。よう来たな。おおきに。
上流。いらっしゃいませ。お前ら、今日は騒ごうぜ。ありがとうございました。頼むんだよ。いや。
覚悟はいい。相手が悪かった。Yeah!
もう終わりか。大したことね。Choo, choo, choo.
覚悟はいい。相手が悪かが悪かI'm
覚悟はいい。Thank you.
もう終わりか。
覚悟はいい。相手が悪かった。上流。ああ。ちょっといいかい。ああ。よろしく頼む。上流様。ああ。
ああ、上流。ああ、そうだ。ああ、いや、うん、ああ、ございます。いらっしゃいませ。ありがとうございます。いらっしゃいませ。すみません。いらっしゃいませ。ありがとうございます。いらっしゃいませ。ありがとう。いらっしゃいませ。ああ。
ベッドをお願いします。では始めましょう。スプリット、スタンド、やりましたね。どうされますか。ベッドをお願いします。お手柔らかに。スプリット、スタンド、スタンド、やりましたね。どうされますか。ベッドをお願いします。では始めましょう。ヒット、不審者で。どうされますか。ベッドをお願いします。お手柔らかに。ダブルダウン、やりましたね。どうされますか。ベッドをお願いします。では始めましょう。スタンド、やりましたね。どうされますか。いらっしゃいませ。ありがとうございました。
時間こっいらっしゃいませ。ありがとうございます。大したことない。覚悟はいい。相手が悪かった。
覚悟はいい。いらっしゃいませ。お前ら今日は騒ごうぜ。ありがとうございます。